一回って大事ですよ、はい、そのうちのね、3回が年末に凝縮されてたんですよ。3回年末に投入したんですね、はい、ちょっとまあラジオで言ってたんですけど、2回目そろそろ年も終わりますし、ポンポンポンとね、でもこちらとしても6回中3回を年末にしてくれたからありがとうございます。いや、甘やかしてるな、やっぱりありがとうございます。いやいやいや、いちいち一投稿でいいよ。いやいや、もう南様のね、いちいち一投稿そんなの無理だよね、南ちゃん。そうですね、だしブログ毎日書かないといけない決まりないので、乃木坂。いや違う違う、そういうことじゃなくてさ、ないので、南ちゃん、暇なやつが書いてればいい。暇なやつとか言うなよ。書いてる子いたらどうするんだよ。それはそうだ、毎日書いてくれるわ。ごめんなさい、失礼しました。あ、そう、南ちゃんダメだな、書かないな。じゃあ南ちゃん、いきますよ。はい、みんながですね、盛大に感謝の気持ちを伝えていってくれます。だ、減り下るな、みんなも。なあ、減り下ります。お兄はもうとにかく減り下って、減り下るな、お兄たち。神戸を垂れていきます。垂れてもよくないよ。奈良県奈良の鹿さん、24歳からいただきました。みなみちゃんのブログ更新はもう二度と見られないと思っていました。諦めていたことが実現できるのだから、どんなことも諦めちゃダメですね。みなみちゃんのブログ更新から諦めないことの大切さ学びました。どこから学びを得てんだよ。いやいや、もう人生訓になったって。人生訓じゃないでしょ。奈良の鹿よ。諦めないことの奈良の鹿を。お前ダメだよ。みなみちゃん、諦めないことの大切さを学んだって、はい、このそれです。私がこのブログを通して伝えたかったことは僕なんですよ。全員これごめんなさい、出演者リスナー全て共犯です。これ全員で作り上げてる。いいね、ね、そうよくないよ。そうなんですよ、意図することがみんなに届いたね。はい、長かったです。長かったね、はい、もっと読めよ、そこら辺のリスナーも気づけよ。目の前でこんな地獄が繰り広げられると思わなかった。こんなことありますよ。いやいやいや、天国ですよ、ここは。本当に私がたどり着いた最後の楽園ですから。諦めないことをみなみちゃんが年に数回しかあげないブログ、どこを中心としたら、その諦めないことを、あれ、しっかり受け取りました。皆さん、ありがとうございます。はい、どういたしまして。異常な空間だよ。みなみちゃんにどんどん感謝を伝えていきたいと思います。はい、東京都、揚げパンが残ったクラス、18歳。みなみちゃんがブログを更新してくれたので、その日の晩ご飯はお祝いに白トリュフのリゾットと牛フィレ肉のステーキを食べました。首を絞められてる状態だから気づきなさいよ。違うね、みなみちゃんみんなにステーキを食べてほしかったから、はい、数回ブログを更新したんだね。そうなんですよ、はい、それが中に通るって神様ないよ、神様。さあ行きましょう。東京都、いくちゃんにノックダウンさん、23歳。はい、星野様、あなたのおかげで世界中の人々が希望と光に満ちています。しかしブログ更新が止まってしまうと、この世界に闇、この世界に暗雲が立ち込めますので、ぜひブログ更新継続のほどよろしくお願いいたします。いろいろちょっと待ってください、もしもいろいろ片付けなきゃいけないことになっちゃうんだよ。何ですか、唐突であんだけいじっておいて自分が闇雲を読めないってどうにもなんないですよこれ。慎吾さん、そこ読めてよ。いい大学出てんだから。あの暗雲なのか、
闇雲なのか暗雲でしたね。これ闇雲暗雲だよね。どっちもいいんですよ。もう、はい、意味一緒ですから。音楽も気球も一緒だし、どっちだろう、文脈的に。あ、これ暗雲だ。いいよどっちでも。なんだか怖いね、南ちゃん。怖いねじゃないよ。本当ですね。ちょっと怒んないでください、うん、怒んないわけじゃないのよ。おかしいよって。入り方がもう星野様ってへりくだり方がもうダメ。いやいやいや、我々リスナーお兄たちはへりくだることで生きがいや、俺メールで土下座してる映画想像できるやつ初めてでしょ。星野さん絶対土下座しながら打ってるじゃん。違うね、みなみちゃん、だってみんなあれだもんね、正座して聞いてるんだもんね、このラジオ。あ、そうですよ、このラジオはみんな正座して聞いてくださってるので、それが基本なんです。はい、いや、そうだって。ただ本当に長谷川さん、それはもう普通なんです。いや、俺は申し訳ないけど、ここにお兄たちを救い出したい気持ちになる。え、現実に俺は救出したよ。現実に引き戻すからな、お前たち。ずっとファンタジーにいたいのよ、ここに。ダメダメダメ、目覚まさせる、俺は今日。ダメだ、これ。いやー、みなみちゃん、世界平和ありがとうございます。平和なこといいんですけどね。さあ、以上ブログ更新ありがとうでした。では一曲いきましょう。はい、山形県なーくん21歳からのリクエストです。これまで自分のことが好きになれていなかった僕の背中を押してくれた曲です。他にも神奈川県好きな飲み物は水26歳、秋田県ハルル15歳女子もありがとうございます。曲を流している間にスタジオの換気もします。乃木坂46で僕は僕を好きになる。OK してくれるという、もう神企画。何してんのみんな。何がですか。なんでラジオに散らされなきゃいけないの。みなみちゃんに告白して、あれダメなのかな、ダメなのかななんて思ったらね、みなみちゃん最終的には OK してくれるのもね。そんなもんなんか SNS のライブでやれ。ラジオはもっとこうリスナーとこうやり取りするものでしょうよ。いいんです、もうリスナーとやり取りしません。もうなんで一方的にやられんのよみんな。一方的にじらしみなみをもう届けるだけですよ。じゃあみなみちゃん、はい、こくるね。こくるねってなんだ。ちょっと待って、おじさん。いい、おじさんが何言ってんだ。じゃあこくるね。待ってる。はい、待っちゃったよ。京都府のねみさんです。みなみちゃんのためにさ、うん、世界中のクマさんのぬいぐるみを買い占めてきたよ。
僕と付き合ってください。世界線のクマさん、うん、めちゃくちゃ嬉しいけど、それだけじゃ足りないな、ちょっと。そうなの？じゃあ足りないんだったら、もっともっとクマさんの数増やすよ。お金あるだけ全部使って、みなみちゃんのために。じゃあ、本物のクマ見に行きたい。もちろんだよ。じゃあ一緒にアラスカに行こう。アラスカ遠いな。みなみ今ここにいるから、そこに連れてきてほしい。わかった。じゃあちょっと動物園に掛け合ってさ、クマさんをさ、檻に入れてさ、みなみちゃんの前に連れてくる、うん。そしたらいい？じゃあ連れてきてくれたら考える。そしたら付き合ってくれるの？僕と。うん。もし連れてきてくれたらね。わかりました。今から大金はたいて行ってきまーす。地獄だよ。最高だったな。いや、体験者が一人生まれただけだよ。地獄のような負債を抱えた。みなみちゃんのためにクマ借りるなんて全然痛くもかゆくもないんですよ。いや、痛いとこだらけでしょ、まず。ねえ、みなみちゃんだってクマ大好きだもんね。クマ大好きです、本当に。いや、クマの縫いぐるみに囲まれて寝てるよ。いや、それいいんですけど、世界中のクマ飼われるのも気持ち悪いしかない。でもなんか、忍ぶ体大きいしさ、なんか、ちょっとクマさんみたいじゃない？あ、まあ確かに、めっちゃ遠くから見たクマさんかも。めっちゃ遠くだったね。確認できない。遠くから見たら何でも。そうだね、近くから見たらやっぱりおじさんだもんね。近くから見たらちょっとクマさんじゃないかもな。そうね、なんか違うね。マジでごめん、この字じゃないけど、この二人合わん。これは、あ、じゃあ、次は分かりました。しのぶもなんか、ケンケンしてるけど。ケンケンしてるじゃない。一回、分かっていいよ。じゃあ、コクっていいよ。みなみちゃんに。あ、僕がですか、はい、大阪府の、ブドウ星からやってきたグレオさんのこのメールを。あ、じゃあ僕。しょうがない。いや、その代わり、コクるときはもう、もちろん、もちろん。ってよ、それはあの、武道星から来たグレオ君のになって私やりますから。そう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 、はい。だからそれを一回やってごらん。ちょっとやってみます。価値観変わるから。はい。みなみちゃん。うん。小指動かしてみて。小指？うん。はい、あれね。なんでだろう。僕の小指が勝手に動くよ。うん。どうやら僕とみなみちゃんは赤い糸で結ばれてたみたいだね。よかったら僕と付き合ってくれませんか。小指みなみに。よく見てごらん、みなみちゃん。動かしてみて。ほら動いた。僕の夢も動くってこと。本当に。そうだよ。引っ張られる。すごく引っ張られる。みなみちゃん。みなみ引っ張られてないよ。え、俺が引っ張ってもみなみちゃん動かない。動かない。もっともっとなんか、もっとないのなんか。もっとないの。絶対みなみじゃなきゃダメな理由は？それはもうみなみちゃんじゃなかったらダメに決まってるじゃないか。みなみちゃん以外の人はもう僕にはもう見えないよ。でもまあ小指にくっついてるんだったらまあ仕方ないからまあ、一緒にいてあげてもいいよ。ありがとうみなみちゃん。はい、終了です。ちょっと言い方がすごいひどくなっちゃった。いや、これ本当に流れちゃったんですか。おふくろ聞いてるんですよ。いい感じに良かったです。気持ち悪さも出てます。気持ち悪すぎるでしょ。ただ、これ楽しんでいただけたらもう幸いですから、こちらは。正直まだ自分はここに楽しみ見出せない。ああ、そうですか、わかりました。じゃあもう私の方でやらせていただきますね。だから、でも、だからみなみちゃんもああいうオッケーの仕方になっちゃったんだよね。いや、じゃあ、全身全霊で来てくれないとね。いや、もっとなんかやってよって言われた瞬間に、みんな無茶ぶり来たと思って、もう、ちょっとしましたから。そういう意味じゃなかった。愛を伝えてほしかったんだね。そうなんですよ。よし。じゃあみなみちゃん。はい。こくるよ。はい。受け入れてます。怖いな。みなみちゃん怖いね、この人なんか。厳しいですね。ずっと怒ってるな、ブツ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 。どうだったんでしょうかね。異常なんだよ、この世界。じゃあ、こくるね。はい。聞いたことない。東京都、匿名希望しないさんからです。しろよ。急なんだけど、明日からパプアニューギニアに転勤なんだ。え？
みなみちゃんとずっとずっと一緒にいたいからついてきてくれないかな。遠くない？もちろん遠い場所ではあるんだけど、それでも俺はみなみちゃんとずっと一緒にいたいんだ。みんなもいたいけど。